いだ、にひなるごじでさ。それじ抜いたりないね、しとったからな。でも、ようやん帰ってくるから、お前。第二スタジオに移動してきた。だいぶ変わったやろ。なあ、ちょっと季節外れやけど。全部百均や。新聞紙も全部百均や。ええ感じやろ。ちょっとオートフォーカスの解除の仕方が分かれへんから。困ったもんや。オートフォーカスのマークも出とらへんしの。困ったの。ビコビコ動く、動きよろな。こうやったらもうわしにフォーカスするやろ。後ろ動いてくれへんからの、後ろにフォーカスなれへんしの、困ったもんや。まあいいか、どうでも。これ第二スタジオのお披露目式やわい。全部百均。百均、ええ感じやろ。な、ちょっとこれ、黒いとこがないからな、見えへんねん、タイマーが。多分1分30秒ぐらいやろ、これ。いうことで。もうちょっと下げてもいいねんけどな。こんな感じやわ。音楽をいけてるか、部屋前にいけてるかどうかわからんけどな。新聞も変わったやろ。百均で瀬戸物包むやつや。百均で瀬戸物包むやつやんかい。ほんでこの派手なお前、絵あるやろ。これお前、車の三倍座の日置きをや。絵の見つけてくるやろ。ほんでお前、さっき言うとった。レンガからお前。まだ日本ある。まだ日本あるわ。レンガから。逆さまやけど、こんなこれ横に貼れたらええねんけどな、これ後ろの見てこれ縦にな、お前45センチの4、どっかに書いてあってんけどな、どっちが上かも分かれんわ、動画持ってこな。この幅が、この幅が45センチでな。ほんで、これはロールになっとんねんけどやな。これビャンと伸ばしたらやな。もう忘れてもたんやんか。ビャンと伸ばしたらやな。ビャンと伸ばしたらどこに書いとんねん。どこに書いた？ほんま鶏やのー。なんとか出なあかん、これ。お、ここに書いとるわ。ビヤンと伸ばしても90センチしかあれへんねん。だから、これもね、ついだんちゃうかの、どっか。向こう側に45センチの半分残っとるやろ。90センチよな。お、ここがジョイントやねん、ほんま。ここがジョインで。な。これ分かれへんやろ、ジョイント。もうこんな人ことは分かれへんのやろ、ジョイント。な。だからここだけなんかおかしいやろ、ちょっと。ジョイントのとこだけ。同じ模様が重なっとるやろ。な。上から90センチって残りはやな。45センチ。ジョイントどこやった？ここやろ。重ねたね、柄が合うようにな。ちょうどそこから見えへんようにしたんね。そこまでしか貼ってへん。部屋の中別にみんな貼って見したろか。ほら、途中で終わっとるやろ。
仕組み分かった？ほんでこれ動いたらこっちに放火するから。100均の瀬戸物の皿包め新聞紙じゃ柄変わっとるやろ。お前のせいだったね。もうあとどんだけ今日動画上げれるか分からへんから。昔お前、昔お前商売やってる言うとったやろ。こんな本買うてきてお前読んどったんや。見えるか。ちょっと見にくいのオレンジの方が。会社の作り方。付箋ついとるやろ。付箋。ちゃんと勉強しとんねんね。で、一個は給料計算。社会保険と給料計算や。こんなもん勉強しとったんや。商売商法だろな。河原工業やるときにやな、これ勉強じゃん。懐かしい本出てきたんや。いや、こっちだよな。話することだよな。なかったから、お前、なんかのネタにし、こうしたろうでやな。これもお前読み倒したぞ、ほんま難しいこと書いたろお前。なんか知らんけど、なんで書いとんねん。給料計算をする前にこれだけは覚えておこうとか言うてやな。で、まあ、これね、あ、何イラスト次で説明してくれとんねんけどな。眠となるぞ、こんなん読んどったら、ほんまに。みんないらんぞ。さくら、わしの動画見るから、お前。え？気分悪なんねんけ。ああ、溜め込んでみたらええやん。で、また、誰がコメントくれてはるわ。ん？これは、吉見応援部長やな。吉見応部長、今、第二スタジオから撮るからな。ちょっと待ってや。今の時間が夕方の6時54分。もうちょっとで嫁さん帰ってくるからな。もう第二スタジオから一回終わるわ。な。あ、次。まあ、ちょっと時間空くかもわからんけど、また出てくるわ。大きに、西なる工事でした。第二スタジオから放送いたしました。あなたへどうぞ。ここで、物売ろうか。なんか、百均で買うてきた。こんなんですってレビューしてな。はい。定価3000円です。それがなんと今なら、お電話をいただくか、メールをいただくと、1000円でどうですか。送料は別にいただきます。むちゃくちゃ儲かるやんの。100円で仕入れて。うまいことやったらの。大きに、西成工事ですわ。なら次の動画でやめよう。大きに。